昨日ね、野菜作り仲間がね、ブルーベリーを2つ買ってきたって言ってた。でね、ほらこれもうね、取らないと鳥が食べちゃうんだけど、大きさ的にはほらこんな感じ。どれぐらいの大きさってね、ちょっと取ろうか。ほらこんな感じね。まあ普通に市販で売ってるようなブルーベリーと、まああんまりこう変わらない大きさ、比較的どちらかというと大きいよね、うん。でこれとあとフロリダローズっていう、まあ、ピンクでもっと大きい実がなるんだけど、そいつもね、品種で植えてるんだけど、そっちはねもう鳥がねあっという間に食べちゃってね。まあこれがだいぶねいっぱい実がなってるんで、これねほんとね取らないとね、ほんとねみんな鳥が食べちゃうんでね。今ねどんどん取ってくれてるんだけどね、大体こういうのもみんなね鳥が食べちゃうね。でこれは植えてからここに5年6年目かな、このブルーベリーが。うちが11本今、深谷村ブルーベリー農園でね育ててるんだけど、ちなみにねこれもう実がないんだけど、これフロリダローズ、これが赤い実でね大きいのがなるんだけど、こいつは一つもなくなっちゃったな、一つも。でこれもフロリダローズかな、実がないんだよね。もうピンクで綺麗なね、ブルーベリーってね普通この色なんだけど、一般的な品種はこの色が多いんだけど、フロリダローズっていうのはね非常に綺麗でね真っピンクで、もっと大きい粒がなります。鳥たちの方がね賢いんだよね、非常に賢い鳥たちは。美味しいのをねよく知ってるんだよあいつらはね。まあということで、まあ畑をねやってる仲間がついブルーベリーを衝動買いしてしまったっていうんでね、まあ、今年からなんかやり始めるって言ってたんだけど、ほらねブルーベリー、これもう大丈夫でしょ、冷やして食べるとすごく美味しいからね。